お前みたいな底辺のバカがなんでこんな高級レストランに来てるんだよ。場違いも甚だしいだろう。父の誕生日を祝いに訪れた高級店で嫌味で傲慢な上司と鉢合わせてしまった。底辺のバカ親にこんな店、分不相応だ。お前らはお前ららしく、そこら辺のファミレスで十分だろうがよ。どこで食事をとろうと、私たちの勝手ではないですか？お前、なんて口の利き方をしているんだ？俺はお前の上司だぞ。早くバカ親を連れてここを去れ。仕事にも出てくるな。俺の視界にそのバカ面を晒してみろ。お前なんてやめさせてやる。反論を試みるが、怒りの火に油を注ぐだけだった。口から泡を飛ばす勢いで上司が俺に食ってかかってくる。だが彼はまだ知らない。自分が誰に対して底辺のバカ親と呼んでいるのかを。それを知ったとき、彼は恐れおののき、ガタガタと震え出すことになるのだ。俺の名前は渡辺智樹。県内外に複数店舗展開している大手スーパーのバイヤーをしている。一口にバイヤーといっても、その役割は広く複雑だ。仕入れ数量や価格の決定から始まり、新商品の各店舗への配下数量、定価などの調整や、時には商品クレームにも対応しなければならない。責任も重く気を使う仕事ではあるが、それでも何事も勉強だと思い、俺は今の仕事へ前向きに取り組んでいる。そんな時、社内では人事異動が行われ、俺が勤める部署に新しい部長がやってきた。名は坂野。ここに来る前は総務部で副部長をしていたらしく、この度めでたく昇格と相なったようである。ただ、会社が取り扱う主な商品と直接的に関わるのは今回が初めてということだった。そして坂野部長のもと、働き始めてかれこれ2ヶ月が経とうという現在、俺は早くも彼のことがほとほと苦手であると感じ始めていた。いや、それはこの部署で働くものであれば、みんな同じ気持ちであろうと思う。今朝も出勤早々、坂野部長は早速部下を呼びつけて、やる気のなさそうな顔で手元の書類を相手に投げ渡している。これ、元はお前の担当だったんだろう？じゃあ、適当にやっといてよ。俺、細かいところはわからないし。え？ですが、これは本来部長の。ああ？年若い部下のか細い反論を坂野部長が威圧的に遮った。なに？お前、俺の言うことに反抗すんの？一般平社員のお前が？名門大卒かつ部長である俺に？頬を歪めて部下の顔を下から覗き込むように睨みつけてくる上司に、かわいそうにすっかり部下は萎縮してしまって、ついには何でもありませんと首を振る。肩を丸めて小さくなっている部下にふんと鼻を鳴らすと、坂野部長はわざとらしく朗らかな声を出した。わかればいいんだ。わかれば。なあ？ということで、それやっといて。よろしくと部下に書類を押し付けると、それきり彼は顔を上げずに使用のスマートフォンをいじり出す。
取りつく島もないその態度に、部下も諦めたようにして自席へと戻っていった。ああ、また仕事を押し付けてる。その光景を見やり、俺は内心短足する。坂野部長がやってきて以降、この部署ではこういったやりとりが頻繁に行われているのだった。今までとは畑違いの部署に異動になったことは俺も理解している。だがいくら直接的に商品と関わるのは初めてとはいえ、配属されてから2ヶ月も経つのだ。なのにその間、彼は仕事の一つも覚えないばかりか、最低限のことでさえ、ああして部下に丸投げする始末。それに坂野部長は、自分が名門大卒なのを自慢に思っているらしく、相応にプライドも高いため、基本的な物言いがとても横柄なのだ。さらには入社以来、本社勤務を続けているのもあって、彼は実店舗で働く人間のことをバカにしている節があった。曰く、彼らは、俺のようなエリートにはなれなかったバカだそうで、たまに上がる現場からの商品クレームにも、大概煩わしそうな態度を見せては話を余計にこじらせている。ちなみに、その度に仲裁に呼ばれるのはいつも俺だ。俺は実店舗での実務経験を数年積んでから本社へと異動になっていた。坂野部長はどこからかその話を聞きつけたらしく、現場上がりだから馬が合うだろうとニヤニヤ笑って仕事を押し付ける理由にしているのである。しかもこれらの言動だけでも上司として最悪の部類なのに、話はそればかりではなかった。俺が半年かけて詰めていた商談がまとまったため、その報告を早速坂野部長に挙げていた矢先、突然彼はこんなことを言い出したのだ。なるほど、話はわかった。でだ、この商談は俺が引き継ぐから、お前はもういいぞ。え？予想外のことを告げられ、目を丸くする俺に、けれど坂野部長はイラついたようにして声を荒げる。だから、お前はもう用なしだって言ってんだよ。というかお前、現場上がりのバカだろ？大学も大したとこ出てないし、そんなバカにこんな大事な仕事任せられるわけないだろうがよ。そのあまりの暴言に俺は思わず言葉をなくしてしまった。だがそれをいいことに坂野部長はさっさと話を進めてしまい、いつの間にか俺のまとめた商談は彼の手柄となってしまっていたのだった。最悪も最悪。苦手というよりもはや関わり合いたくないレベルなのだが、それでも彼はこの部署の部長で俺の上司。無視することはできない。ああ、何か現状を打開するきっかけはないものだろうか。そんなことを考えながら、俺はこのところ毎日うつうつと職場へ向かうのであった。さて、上司のせいで仕事は憂鬱ではあるが、今日ばかりは暗い顔をするわけにはいかなかった。俺の父の誕生日なのだ。毎年何かしら家族でお祝いはしているものの、今年は俺からのプレゼントということで、雑誌や SNS でも評判の高級レストランへ赴くことにしたのである。噂にたがわず、接客も料理も一流だな。
本当ね、お店の中も素敵だし。上品かつ現代的にまとめられた個室にて、父も母もゆったりと食事を味わいながら頬をほころばせている。ありがとう、ともき。この頃こうして家族で出かけることもなかっただろう。だから俺も久しぶりに父さんたちと楽しい時間が過ごせてよかった。礼を口にする父へ、俺は笑顔で答える。実際、沈みがちであった日々のいい気分転換にもなって、お祝いの席は終始楽しく時間が過ぎていった。そうしてコースも終盤。デザートの後にコーヒーと小菓子が運ばれてきた段階で、俺は一旦手洗いのために席を外す。だが、その戻り道である廊下でのことだった。前方からのしのしと歩いてくる男性を避けようと顔を上げたその時、九段の男性が驚いたようにして立ち止まり、口を開いたのである。お前、坂野部長。なんとその男性は、あの坂野部長だったのだ。お前みたいな底辺のバカがなんでここにいる？俺でさえなかなか予約が取れない人気の高級店だぞ。なんてありがたくない偶然だと、つかの間俺が沈黙していると、ジャケットを着ているとはいえ、普段着である俺のことをぶしつけにじろじろと見回しながら、彼が大声で口を開いた。場違いも甚だしいだろう。は、そうやって一丁前に格好つけても、中身の貧相さは隠せないんだよ。そういう彼も、一応ジャケットは着用しているが、おしゃれのつもりか、その太い首元や腕には目に眩しい装飾がじゃらじゃらと巻きつけられていて、それこそこんな上品で静かな高級店にはあまりふさわしい格好とは言えない。おまけに酒も入っているのか、店内中に響こうかというその大声だ。俺は内心辟易しながらも、この場を早く立ち去りたい一心でしぶしぶ返答をした。今日は父の誕生日だったので。だが、言葉少なな俺の返事に、坂野部長はますますいたけ高になって言い募ってくる。お前みたいな底辺バカの家族にはどう考えても分不相応な店だな。それも誕生日だからだと？ははは。お前らはお前ららしく、そこらへんのファミレスで十分だろうがよ。でっぷりと肉のついた顎を揺らして、坂野部長は嫌味たっぷりにそう言うと、何がおかしかったのか一人で下品な笑い声を上げている。一方、彼の口から吐かれた暴言に、俺はさすがに頭にきてしまった。自分のことはこの際何を言われてもいいが、俺が大事にしている家族のことまでバカにされる言われはない。そうして気づけば、俺は言い返していた。どこで食事をとろうと、私たちの勝手ではないですか。すると、少々語気が強くなったそれに、坂野部長は一瞬気をされたようにして息を飲んだものの、直後にはその頬を真っ赤にして怒鳴り散らしてくる。お前、なんて口の利き方をしているんだ？俺はお前の上司だぞ。それをそんな揚げ足取りでバカにしよって。
ブルブルと震えながら坂野部長は俺をひどく睨みつけた。そもそもお前はバカのくせに生意気なんだ。いっつも不満そうに俺を睨みつけやがって。現場上がりのバカ息子の親ならどうせ底辺バカだろ。ここはお前ら底辺家族が来ていい店じゃない。坂野部長、それはさすがに失礼です。俺のことは何を言われてもいいですが、家族のことまでとやかく言われるのは。たまらず俺は割って入る。しかし、その態度も結局彼の怒りの火に油を注ぐ形となったのだろう。もはや口から泡を飛ばす勢いで彼は俺に食ってかかってきた。うるさい。もう1分1秒でもその顔を見たくない。早くバカ親を連れてここを去れ。明日も仕事に出てくるなよ。俺の視界にそのバカ面を晒してみろ。お前なんてやめさせてやる。ぐわんぐわんと坂野部長の胴馬声が廊下にこだまする。と、その時だった。おい、一体何の騒ぎだ、騒々しい。店に迷惑じゃないか。廊下のちょうど突き当たりに位置していた個室から俺の父が顔を出して静かに俺たちを一括したのである。父さん。その言い分にもっともだと思い、慌てて俺は居住まいを正す。だが彼曰く、現場上がりの底辺のバカ親が姿を見せたにもかかわらず、あれほど興奮していた坂野部長が何も言わない。どころか真っ赤に染まっていたはずの顔を分かりやすく青くして不気味なほどに無言で固まっている坂野部長を見合って、俺は思わず首をかしげた。坂野部長？すると俺の呼びかけではっと我に返った様子の彼が限界までその目を見開き、わけがわからないといった顔で俺を見てきた。なぜ会長がここに？というか今、父さんと言ったか？お前の父親が会長？嘘だろ？まるで上ごとのようにしてブツブツとそうつぶやく坂野部長。その様子に、そういえば坂野部長は父の顔を知っているのだったと俺はようやく思い至る。そうなのだ。実は俺の父は俺や坂野部長の勤める大手スーパーの現会長を務めているのである。もともと祖父が経営していた小さな町のスーパーを父は一代でここまでの大手に育てた。今は会社の社長を自身の弟に任せている父は、会長という一歩引いた立場で後進の育成を積極的に行っているのだった。そして俺は立場上、次期社長ということになっている。ただ俺は会長の息子だと色眼鏡で見られたくはなかったため、それを隠して会社に就職していた。さすがに名前は同じ渡辺ではあるけれど、それなりにどこにでもいる名字のためか、特段注目されたことはない。また顔も、俺は完全に母似のため、今まで職場で気づかれたこともなかった。俺のことを知っているのは、会社でも上役の一部のみで、もちろん坂野部長も知らない。というか、さすがに自社の会長の顔こそ知っていたものの、その息子がまさか自身の部下にいるなど想像もしていなかったことだろう。ちなみに俺が数年
実店舗で経験を積んだのも先々を見越してのことだった。いずれは社長になる身であるのなら、なおのこと実際の店舗で学んだ肌感覚が絶対に役に立つ。特にスーパーは消費者の声が日々生で届く場所。お客様が今何を求めているのか、どうして欲しいのか、それを見極める力がないと会社はたちまち立ち行かなくなってしまう。現場あっての我々だと、父も常日頃口癖のように言っていた。会長、これは。先ほどまで俺に対する理不尽な怒りでその顎を震わせていた坂野部長も、今度は別の意味でその体ごと震わせながら言い訳を口にしようとする。だが、あわあわと要領を得ない小姉を遮り、父が鋭い視線を彼に投げかけた。君は友樹の上司の坂野くんだね。残念だが、君の大声はこちらにも筒抜けだったよ。そもそも、こんな場所でそんな大声を出すこと自体、褒められたものではない。家ではごく普通の優しい父だが、こと仕事に関しては傲慢ではないものの、厳しい面を見せることを俺は十分知っている。だからこそ、自分にとっての父は経営者としても尊敬できる存在なのだが、予想外のことが起きて気が動転している坂野部長にとっては、その厳しさが必要以上に強く見えてしまっているらしい。すみません。父から叱責された坂野部長は、もはや顔色も真っ白にさせて、その場でへなへなと座り込む。そして、土下座の姿勢をとって、力ない謝罪を繰り返した。だが、土下座されている父はといえば、どこか困ったようにため息をつき、それからごく静かな声で坂野部長に言葉をかける。先ほどの言い争いは、私の息子にも非がないわけではない。だが、いくら自身の部下だからといって、あんな暴言を吐いていいわけないのは、君もわかっているだろう。諭すようなその口調に、坂野部長の肩がビクッと引きつれた。彼らもそれぞれ家庭で大事に育てられた息子や娘だ。まして本人やその家族を上司が勝手にバカにしていいわけがない。底辺のバカなどというあんなひどい言葉、他人に向けて二度と使うな。そうピシャリと言い放つと、それきり父は母を伴って出入り口の方へ歩いて行ってしまう。俺は束の間迷い、それから未だ床に座り込む坂野部長に対して一度頭を下げた。先ほどは失礼しました。売り言葉に買い言葉で言い争ってしまったことを謝罪する。だが、坂野部長は俺の声が聞こえているのかいないのか、頭を伏せたまま微動だにしない。丸まったその背中をわずかの間見つめて、俺もそれきり何も言わず、父と母の後を追ったのだった。さて、それから数日後、坂野部長は上からの判断ということで、徹底的な社内調査を受けることとなった。ねえねえ、聞いた？坂野部長の件。知ってる。社内調査だろ？唐突だったからびっくりしたけど、まあ、俺たちにとっては幸いだな。だよね。
ほんと、あの人のもとで働くの苦痛で仕方なかったから、これを機に全部調べていろいろと明るみに出てほしいわよ。でも、本当に突然だったわよね。何かあったのかしら。言わずもがな、あのレストランでの一件からの会長命令なのだが、それを知らない同僚の間では、誰かが上層部に坂野部長のことをリークしたのではないかと、しばらく噂が立っていた。そして調査の結果、今までの職務怠慢や部下に対する暴力的な態度が次々と明らかになり、坂野部長は役員会議にかけられることとなった。上層部の判断は彼の役職の剥奪、そして本社からグループ会社への異動であった。ありていに言えば、坂野元部長は平社員に降格の上、左遷されたら二度と戻ってこられないという噂の僻地へ飛ばされることとなったのである。そして坂野部長の代わりに新しく異動してきた部長は、系列の店舗で実際に働いていた経験もあるらしく、現場あっての我々という父の言葉をよく理解している人物だった。俺が会長の息子ということは知らないらしいが、時々休憩時間などに現場での苦労や面白い話を聞かせてくれる親しみやすい部長である。それとともに、部署内によどんでいたうつうつとした空気も一掃され、俺はもちろんのこと、同僚たちの顔つきもようやく晴れやかなものになった。活気を取り戻した職場では、今日も社員たちが忙しくも充実した毎日を過ごしている。また俺も尊敬する父の背中に少しでも追いつけるよう、日々謙虚に学ぶ姿勢を大事にしながら、自身の仕事に打ち込んでいる。